トルコに来ています首都アンカラのアヌトカビルという初代大統領の霊廟みたいなんだけど、かつてかなり広範な範囲の領土を持っていた、トルコになります。ここ多分首都アンカラで一番メジャーなスポットだと思うんだけど、昨日他にもこのアンカラの街が一応できるアンカラ城だとか、あと世界遺産の暫定リストにも行ったりしてて、このアンカラ自体には世界遺産はないんだけど、簡単にちょっとトルコを満喫していました。トルコの世界遺産に今回も行ってきたいんですけど、とりあえず始まりは世界遺産は特にないこの首都アンカラからスタートします。霊廟ってあんまり日本では馴染みないけど、お墓ではなくお墓の記念として建てられたオスマン帝国からトルコ共和国を建国した方を至って、あれでもお墓あんのかな、あれ初代大統領アタテュルク大統領かな。これだけの広範な土地にこれがあるだけだと思います。オスマン帝国について昨日ちょっと高台展望台行くついでにアンカラ城に行っていた映像を流しながら語るけど、首都がアンカラ、今いる場所です。まずは首都に来てみようかなと思ってきたんだけど、世界遺産は別に特にありません。イスタンブールの方が多分有名かな。あそこは昔はすごい東ローマ帝国の重要な拠点になってたけど、トルコ共和国になってからはもうちょっと外敵が攻めにくいような大地の真ん中っていう意味でアンカラを首都に置いたらしい、トルコ共和国が。で、人口が8500万程度、面積がなんと日本の2倍ほどあって本当に広いです。まあでもかつてはオスマン帝国はもっともっと広くて、今の国の数でいうと30カ国分ぐらい、西はスペインの方から南はアフリカ、北はジョージアとかアゼルバイジャンとかそっちの方までかなり広大な土地を持っていたけど、ヨーロッパの産業革命あたりぐらいかなで技術革新に負けて土地を減らしていったとか、あと中央集権的でなんか官僚制あるあるの内部汚職とかがあって衰退したっていう背景があるみたい。言語はトルコ語、もう本当に英語が全然通じないです。ここに来てから多分オスマン帝国、トルコとしてのプライドがあるのか、英語を学ぼうとする気がないんじゃないかなっていうぐらい英語が通じないです。通貨はトルコリラ。世界遺産の数自体も本当に多くて、でも土地が広いからどれもすごいアクセスしづらくて、今回のトルコ訪問では僕は1カ所だけかなと思ってます。また多分トルコ来る気がします。街の中からぐるーって戦争博物館がつながってて、中で撮影禁止だったんだけど、ものすごい展示充実してました。ただオスマン帝国の歴史をほとんど知らないため全然よく分からず、戦争の悲惨さだけが伝わりました。ということで交代のやつ1時間に1回ぐらいやってるのかなと思います。アンカラはこんぐらいにして世界遺産に向かいたいと思います。ちなみにアンカラ城もこのアヌトカビルもどっちも無料で入れます。北キプロスから出国してトルコで初めての料理がこれなんだけど、めっちゃ多い。ちょっと謎の赤いドレッシングがかかった野菜と、トルコで一番メジャーと思われるレンズ豆のムルジムチョルパスっていうスープとピデと呼ばれるピザです。レンズ豆のスープはまあ基本的な豆スープっていう感じで、何このドリンク、色が不気味になる色のものが多いな。他のヨーロッパの国とは一気に雰囲気が変わったなと思います。通りすがりのおそらくトルコのファストフード店でケバブと、これはアイラン。トルコではケバブじゃなくてドネールっていう表現の方が多いですね。で、肉はこれラムかも、すごい好きで、ヨーグルトは薄味でしたまあでも現地こんなので、これ調味料何かなと思って最後に開けようとしたらおしぼりでした。いきなりだけどカッパドキアついております。もう一気に世界が違う景色が、ずっとこんな状態が結構な広範囲で続いてて、
このカッパドキアっていうのはギョレメっていう地域の中にある場所なんですが、今はギョレメ野外博物館っていうところに来ております。どうしてもカッパドキア自然のこの奇岩の景色ばっかり印象に残ってたんですけど、この世界遺産の文化遺産として岩窟教会が結構あって、で野外博物館珍しいと思うんだけど、このぐるっと一周するところに教会が何個かあるような場所でした。教会内部が撮影禁止だったので、僕バーって見ただけなんだけど、中は壁画ビザンティン帝国、東ローマ帝国のものが描かれてたり、天井画もあったりで、それだけでなく住居跡もあって、明らかに倉庫として物が置かれてたような場所だったりとか、つながってて内部に階段があったりとか、人が生活してたような跡もありましたっていうのを総合して登録基準は維持357、創造的で芸術的な教会、そして証拠、また伝統的に人が暮らしてた形跡、そして何よりこの自然美っていうのでザ世界遺産っていう場所ですよね。それとあとこの奇岩についてだけど、僕前の複合遺産ギリシャのメテオラ行ってるんだけど、やっぱそことは全然違って、なんか尖った岩がたくさんある。なんでかなと思ったら、かつて火山灰がすごいバーって降って固まって、風と雨で削れた結果がこの形らしい。だから柔らかくて削りやすくて、教会とかこの岩窟も作りやすかったみたい。一方でメテオラの方はかつて海底にあった岩だったから、石とか砂が固まってできた礫の岩でできてて硬くて、なのでその上に教会を作ったみたいな奇岩の違いがあるみたいです。なのでちょっと地学を学んだところで主要スポットをなんとか巡っていきたいと思います。ちょっとね、ツアー客たくさんいるんだけど、明らかに日本人だなっていう人もいるんで、個人的にちょっと喋りづらい、気にしなくてもいいんだけど、なんか気になっちゃう、さすがに。こんな重装備してこんな YouTube 服着てたら見られるよなっていうのもあるんだけど、じゃあレッドバレーの方行ってみますか。ハイキング1時間半から2時間ぐらい。もう全然マップがハゲハゲで見えないここら辺日差しがすっごい強い。今までで一番眩しいと思ったかもしれんっていうぐらい。さすがに暑くて今半袖、高校のクラス T シャツ状態なんだけど、道全然舗装されててめっちゃ歩きやすい。もう世界遺産難易度レベル1ぐらいかもしれん。ハイキングと思ったら全然平和でしたっていうので、今はレッドバレーと呼ばれるサンセット、夕日が綺麗なスポットに向かってるんだけど、カッパドキアというかこのギョレメの地域すんごい広くて、どこ行こうか調べてたんだけど、おそらく5箇所重要なスポットを絞るとしたら、最初に行った野外博物館南東にあるとこで、今向かってる若干北にあるレッドバレーと、あと現地の人もおすすめしていた西側にあるラブバレーっていうスポット、奇岩で有名な妖精のなんとかがあるところで、あとは南の方にちょっと離れたところに、ここら辺で標高の一番高いところにある内久留城っていうポイント、そして最後に地下都市は外せないのかなっていうふうに思うので、そこをくまなく巡りたいと思います。カッパドキアの優先度は個人的にすごい高かったんで、フルコースで向かいます。来ました、レッドバレー。もう一望できます。多分夕日がいい感じに見れるいいポジションが多分ここということで、レッドバレーそのまんまなんだと思うけど、あの道ずっと歩いてきて、今ちょっと登ってきたところです。もう歩いてくる人は誰も遭遇しませんでした。言葉が不要なほど絶景でございますが、まだ若干登れるけど、これ以上はちょっとあまりにも急すぎるのと、真っ暗になる前に帰らないとやばそうっていうので、ぐるっと帰りたいと思うんですけど、来る時は車道っぽい道だったからすごい舗装されてたけど、帰りはガチ山道もあったので、ちょっとそっちから下山してみようかなと思います。実際に動画とか写真でしか見たことなかったけど、現地に来てみると、はい、言葉が不要なぐらい圧巻です。
よくこんな美しく残ったよね。なので自然美として自然遺産にも登録されて複合遺産になりましたということです。これめっちゃ細い今にもパキッといきそうな、よくこんな残り方するよね。見てこの俺の顔より細いんじゃないそんなことある。でこの高さ、まあこれ以上上はちょっとめっちゃぐるっと回らないといけなそうなので、ここら辺で引き返したいかなと思います。いやー、リットバレーもう若干日が落ちるまで待つか。いや絶対ここ歩いて帰る人いないって、早めに行かないとやばい。これはこっちルートやばかったわ。帰りルートにしてよかった。あーやばいって景色が一面奇岩。これが複合遺産の力、自然美。マジかよ、ここ嘘でしょ。危ない危ない、マジでこれ GPS ないと積むわ降りられない道があまりにも多いいやーガチアドベンチャー、来れてよかったな。日が沈みそうです。ピンチ。嘘でしょ、道続いてる。これマジで電源でっかい。大人来ない方がいいこれ。嘘はしごマジか。もう靴ぐしょぐしょこれやばいわ、思った以上に。よかった早めに出といて、暗闇だったら降りれなかった。まあでもこういうとこに岩窟の住居あるからな。完全にレッドバレーの峡谷に谷の狭間に今います。昔ながらの魚類の伝統を感じたい方はぜひ。マジでカメラ持ってる場合じゃないこれカメラ落としかねない。ようやく抜けてきたかもしれない。やばかった。ケバブはいろんな種類があって、そのうちのラム、アダナケバブを頼みました。今日不本意にラマダンしちゃって初のまともなご飯、またケバブです。トルコ中華料理、フレンチに並んで世界三大料理って言われるけど、基本肉のケバブが多い気がする。でその中にいろんな種類がある。1,400 best bucks. The place underneath us is called Love Valley. ラブバレーの妖精の煙突、まさかの気球で来れた。あれが有名な形の機雷だ。We are gonna land on the truck. こ
続いてパシャバー野外博物館というところにやってきました。ギョレメ野外博物館は人たくさんいたけど、こっちまで足伸ばす人はすごい少なそうっていうぐらいちょっと離れたところにあるまた博物館です。まだ気球が若干残ってるけど、朝一気球乗ってちょっと周り日本人いたので喋るのをためらって今自由に散策してるところです。ここは妖精の煙突と呼ばれるような奇岩のさらに先っちょがなんか別の層でできてて、本当にユニークな、ここに来てから奇岩ばっかりだけど、奇岩の中でもさらに奇岩のものが集まったということで有名な場所だと思います。世界遺産としてここもユネスコマークあったので来てみるかと思って、来ました。思いがけず気球のまさかのランディングの最後の場所がラブバレーだったので、もう戻ってきちゃったんで、今度はタクシーでこっちのパシャバ博物館と、あともう一個なんかセット券になってるって言ってたけど、そこも行ってみようかなと思います。やっぱり何個か教会、そして壁画あるみたいだけど、びっくりしたのが日本の大学が修繕してますよみたいな看板があって、こんなトルコのカッパドキアの地でも日本が協力してるんですね。こっちほとんど人がいないのでさっきの気球でも語る、いやあれ多分僕人生初気球だったんだけど、初めてにしては贅沢すぎるんじゃないかっていうぐらい充実してて、天気も本当に良くて、明日以降実は多分開催厳しいんじゃないかみたいなことも言ってて、景色はもちろん気球の操作技術にびっくりしたし、着地がまさかのトラックの上とかで、そのまま気球に乗ったままちょっと移動するとか、もともとこのカッパドキアでやっぱ気球が有名になったのはこのトルコの大地みたいな、風の気候条件も良くて穏やかだから気球が飛ばしやすくて、あとは何より離着陸だよね。こういう平地が広がってるから気球が操作しやすいみたい。何よりやっぱ景観で有名になった側面があると思うんだけど、この奇岩を見るにはうってつけのアクティビティだったかなと思います。季節によって値段は変動するみたいだけど、僕が乗った3月は65ユーロでした。まさかのリアルじゃなくてユーロ払いが基本なような観光地化されている場所です。もう一個世界遺産を語る上で欠かせないのが、こんなところになんでこんな削って住居があって壁画があって教会があってっていうと、ビザンティン帝国時代の歴史でイコン聖堂破壊運動、イコノクラスムが起こって逃げてきて、どっか僻地にそういう教会とかを建てようっていった背景から、こんなカッパドキアの都市圏から結構離れてる、水も全然なさそうな場所なので、信仰を守るためにこういうところで生活していたのかなっていうふうに思います。絶対こっちの方が規模が大きい博物館だった。ここ一番光届かないかも。ガチ暗すぎて、ここに来て初めて役に立ちそうなビデオライトが15箇所目ぐらいの世界遺産にして初めてビデオライトを使ってこの洞窟です。洞窟というか、ここは何だろう、倉庫。以上。全然リサーチ不足だったけど、こっちがメインの博物館だったみたいですね。ゼルベっていうポイントと、あと2キロぐらい離れたパシャバーっていう2カ所が世界遺産登録されています。こっちの方がギョレメ野外博物館より規模は全然大きくて広いです。教会、キリスト教に関するものだけでなく、モスク、多分ビザンツ帝国衰退してオスマン帝国になった後に建てられたようなものもいくつかあるかなっていう感じです。景観としてもこっちの方が住居跡、人が生活してたような跡が多く残ってます。もちろん今は博物館なだけなので観光整備されてるけど、あとはまあこっちはハイキングルートみたいな感じで結構2キロぐらい登山する感じかな。で、基本移動はタクシーとかツアーバスでみんなすると思います。歩きでやるのはこういう僕みたいに一人で行動したい人だけだと思います。
なのでこういう岩窟教会住居跡を見たかったら多分こっちの野外博物館に来るのがいいですね。教会の方はヨレミ野外博物館。なんでこっちが栄えてるかっていうと、多分昔谷のところに湖みたいな池みたいなのがあったっぽい跡が残ってました。なのでやっぱ水の近くで人が暮らしてたのかなと思います。今は干上がっちゃってるのか特に残ってないけど、ということで全然スムーズに全部回れそうですね。あとはこの一帯で一番標高高いところにあるって言われてる内久城お城に今日は行こうかなと思います。多分町まで10キロぐらいあるかなタクシー呼ぼうと思えば呼べるけど時間余裕あるからのんびりお散歩しようかなと。散歩してたら偶然岩窟教会を発見。しかも世界遺産登録リストのうちの一つ本当に範囲が広くて多分全然知られてないポイントもいくつかあるんだと思う。壁画としてはこういったものがヨレメ国立公園の教会の内部にありました。顔が破壊されてる印象はあるけど、これもイコノクラスマの一環なのかな。教会だけじゃなくて入れる内部も広くて、しかもめっちゃ見晴らしがいい。こういう出会いがあるから適当な散歩はやめられない。散歩してたらヨレメの間にシャブシンっていう全然別の町がありました。相当ザ・岩窟。大丈夫ここ。だから本当に広くて本当に至るところにこういう住居があります。住居と言っていいのか。でもこれススだよね。火を使った後だよ多分。だからこんなとこで過ごしてたんだと思うんだけど、もうだって崖だもん。崩れたんだよねこれ絶対。昔はなんかもうちょっとあったかもしれないけど。岩窟住居見てきたけど、そろそろ今度こそシーサル城行きたいと思います。モッツァレラ。いやモッツァレラ。もう一個トルコといえばのロズレメ。ポテトモッツァレラかなの組み合わせで、素材の素朴な味で俺は好きです素材を生かしたものが多いです。How much? 70 lira. Turkish baklava, Toblerone. Turkish what? Baklava, Turkish dessert. Dessert. Oh, okay. Okay, I'd like to try this one. Okay. これぞ本場のトルコアイス。めちゃめちゃ粘性があるイメージがあったけど、これはそこまでではないかも。トルコデザートって言ってたけど、バニラ系？ナッツみたいなのも入ってる？はい、内久留城に来ました。このヨレメ周辺一帯で一番標高の高い場所、1350メートルで、内久留っていうヨレメの隣の町っていうのかな。そこからさらに階段も270段ぐらいあるみたいなところで、最初お城っていうから何かなと思ったら、はい、やっぱりこの岩窟というか岩でした。それでも中はだいぶ人工的に階段作られてたり、部屋もくり抜かれてたりっていうので、自然と人間の調和っていう意味で、お城でもあり文化的な建物って言えるのかなと思います。ヨレメのメインの街からはバスでもう10分15分ぐらいですぐパーって来れちゃって、ただ歩くと1時間ぐらい、なんかもうずっと歩いてたから全然1時間ぐらい歩けるなって感じなんだけど、公共のバスがある場合はバス使って移動してます。そんな内久留城は主にビザンティン帝国が衰退した後、そこからオスマン帝国に変わっ
る前のセルジューク朝ぐらいから整備されて、麓にも町が築かれてみたいな経緯だそうです。見渡す限り一面奇岩もうずっとこの町に来てから奇岩を連呼して、人生で一番奇岩を連呼してる数日なんだけど、相当な大噴火だよね。何千万年前とかの噴火だったっぽいけど、多分遠くに見えるあの山が噴火したんだろうけど、魚嶺名の国立公園がもう特に世界遺産には登録されてるけど、ここら辺一帯のことをカッパドキアという、そんな広範な土地であります。ということで、もう十分街パノラマ見れたので、あとは一番高いとこ行ったから、次は一番地下の方の都市だけ明日ツアーで行ってみて、ツアーはあんま一人語りできないからただ映像を撮るだけになると思うんだけど、魚嶺名内久標高の一番高いところからの映像をお送りしました。トルコアイス他の味も試してみたくてカップで買ったけど、今回はチョコかなと思ったらココナッツシャキシャキしたものが入ってて、粘り気はやっぱり思ったほどはない。トルコ語ではドンドラマかな。And here's the costume, guys. They were cooking something inside the poultries, and we call this place tandoori. How about you? しばらく見つかってなかったんでしたっけ？しかも最近っていうか1960何年かぐらいに見つけたんで、最初にツアー客今一人の自由時間帯。ここはバチコを飼っていた形跡が残ってるんだそう。ロープで引っ掛けるところ、ここが輪っかになって残ってるって言ってたね。解説はすごい豊富でした。ということで、そろそろ集合時間なので戻ります。コフテの専門店ではないけど、コフテって店名に書いてあったので、クミンが効いてる。肉団子って書いてあったけど、どれもケバブ、肉料理という意味では近く感じる。自分なりに考える違いは、このコフテはクミンが効いてる、スパイシーで、アダナケバブはラムで、辛いで、シシケバブは肉シンプルそのままガツンとした味みたいな違いかな。世界三大料理にしてはどれも似てるかなという気はしています。はい、初めてのツアーでゲリンクーの地下都市、世界遺産最後の場所行ってきたんですが、まあ規模は大きかったです。最新で85メートルまであるって言ってたけど、そのうちの15メートルのとこまで来ました。でもツアーはまあ最小限に絞りたいかなと思いました。のんびりカメラをあんまり回せなかったかなと思います。もちろんやっぱツアーっていうことで、そこ以外に改めてカッパドキアの奇岩の解説とかで初めて知ったものとして、岩一つあたりで不動産として売ってるとかいう話、1000万円からみたいな。あとトルコでお土産として石がすごい有名で、ターコイズブルーのものがたくさんあったんだけど、そういえばターコイズってターキートルコから来てるっていうことにちょっと改めて気づいたり、他にはザクロ湖って呼ばれてる湖に行ったりとか、川行ったりとかいろいろ行ったんですけど、ツアーは本当に必要な時に行きたいかなと思います。調べたら多分半額で目的地には行けたかなと思います。ということで次回はヨルダンの方に向かいたいと思います。ヨルダンではもう街でツアーじゃないといけない場所があるので、それはツアーで申し込みました。はい、ということでまた別の世界遺産でお会いしましょう。